いただきますよ、うん、はいどうもだから拍手しろって始まってんだ。はいどうも富山どうでしょう。富山どうでしょうですね。そうちょっと今高校の時の友達と、はい、富山県のね有名な心霊スポット。そうです、今向かってます、ね、向かってます今、うん、でこっちが和樹で、後ろにいるのが言ってよ高尾っていうね。高尾っていう今回に行くところはね、ちょっと紹介しなきゃ、うん、さっきネットでちょっと情報調べたんだけど、やばいね、やばいです、うん、もう怖いですね、持ってかれるねちょっと白倉トンネル、白倉トンネル、じゃちょっと言う分ね、はい、高尾ちょっとちゃんと映るように、もうガンガンシートレスしてるけどつけたまま限界まで前に所在地が富山県魚津市で、噂は様々な怪奇現象が起きているということですよ、はい、富山県の心霊スポットとしては有名な魚津市の角川ダムの付近に最も危険な心霊スポットがあると言われています、はい、この心霊スポットとは白倉トンネルと呼ばれる化けトンである、うん、で白倉トンネルは1954年昭和29年に作られた現役のトンネル、今も使えると。そうそう、だからもうこのまま普通に車で入れる、あの車で入りますから、ね、霊的な噂としては、はい、携帯電話に無言電話がかかってきたり、うん、謎の着信音が鳴り出したりして、でさらになんか奥に進むと頭痛に襲われるというなんか怪奇現象も見られているという。怖いですね、怖い、何が起きるか分からないですよ。吐きそうね、もうすでに吐きそうと始まってる、始まってるから。大丈夫、大丈夫、ちょっと車酔いちょっとするだけあ、マジ結構そんな激しい運転はしないんで確かに今が12時半ぐらい12時半ですね。高尾は明日9時からテストでしょ。高尾くんはね、9時から模試ですね、模試終わったな、終わったね、多分いかんと思うやっぱりですね、あと30分ぐらいかな、あと30分ぐらいで到着かなと。で、今回ちょっと本当にかなりセンスのある奴らを読んだんだよ、今回は俺の高校の時に、1年生の時はもう11ホームで、そう、11ホームそう、昼ご飯いつも大爆笑で食ってた水曜どうでしょう的なスタイルだよ。そうですね、うん、僕大好きなんですよ。ここら辺のテロップ出るから白文字でね、そう、11ホームって出るからね、11ホームちょっといつもと違う感じになると思うんですけど、うん、たまにはいいじゃないですか、ね、たまにはいいと思う。うん、高尾なんか言わんかい。俺は俺でバカ喋ってるから。そうだよ、うん、よろしくお願いしますどうなの全然何言眩しくねえかな、誰がどっちかと。これもっと押さえてたやつが、いや、これもなんか一定のやろ、決められたんあれやろ、そう、うん、ってなると、だってこれ周りの車から見たら異常事態そう、この明かりは思うガチエマージェンシーみたいなちょっと待って、これさ、俺たちの顔めっちゃ光ってるからさ、うん、対向車から見たらあいつら顔すげえぞみたいなそう、ね、ホラーじゃないかみたいな感じそうね、右側から来る子対向車から見たらあいつらやべえ何やったんやと高尾ちゃんと真ん中映るって。この前さ、オーストラリア行っとったよね。マジでどんな大音程高すぎだよキーが高い6億タブ上げたからやばいな、それは。松岡ね松岡はいいんじゃないですか。松岡はダメだね、カット。松岡はカット。いや、入れてほしいな。いやって言っても、そのトンネルのあれですよ、完璧な所在まで分かってないんですよ。そう、大体の位置、大体の位置だけナビでセットしてきてるんで、行ってからちょっと探す感じ。探す時間も多分ありますよ。リツイートするんやけどな。おっと、ここ ね、今までずっと直進だったんで、初めての曲がりをね、こっから多分山に入る。そうだね、よしよしよし。わ、黒、うわ、ちょっと来た、今来ましたよ、今右折したんですけど、およそ1キロ先右方向、ちょっとやばいですね、やばいね、ちょっともう雰囲気来ましたね。めっちゃ暗くなる。なんかいきなり今まで国道のでかい道走ってたんですけど、街灯はないよ。街灯、待って、やばいわ、ちょっとすごいな、ちょっと待って怖っ。でもまあ信号があるからね、けどもう夜中だから点灯してるべ。ちょっとさ、これもいよいよ来たんじゃないですか。来てるね、もうマップのアプリがないっていうね、もうどうしようもないっていう。高尾探せ。マップのアプリ、マップのアプリっていうか、まあ、とりあえずそのトンネルの位置、白倉トンネルの位置をさ、ちょっと俺3パーないけど、もうどうしようもねえな。さっきの吉野を右方向。ここだ。今吉野。うん。こんなとこ曲がるんですか？まっすぐ行きたい感じありますけど。とりあえずなんていうか、角間っていうか。右方向。角間っていうか。角間。ち
ちょっとすごいな。やばいね。これこれちょっと動画撮るよ。ちょっと、これちょっとゆっくりめに走るから。わかりますかね。わかりますか。いやもうえぐいよ。真っ暗だもん道。なんか濡れとっしね。なんか知らんけど濡れとると。ジメジメしてる。なんか怖いな。ブラーテか。てか、これハイビームやってますからね。何も見えないけど。あなんかすげえ工事みたいな人ね。もう何もないけど真っ暗じゃん。今から右曲がりますけども何もないですよ。曲がったらとりあえずそこ着いたら片側ダム探すか。そうやね。うん、多分ダム周辺にもトンネルがあるらしいんで、うん、とりあえずそうですね、ダム向かって移動します。移動します。どうする、あの高尾の横とかに乗ってきたら。今日でも寒いもんだって本当に。いや寒いよね。寒い。お母さん帰ってくれるか分かんないですよこれ今こんなことやってますけど。確かに無事に帰ってくれるかどうかは分からない。高尾なんてもうテスト受けれねえじゃん。高尾はもう明日のテスト確実にアウトです。どっち道無理やろ土曜日にテストなんだ。そうそう、もし、まあ、もしやからね、土曜日やから。うん、めんどくさ。めんどくさいね。それ休んで正解だよいかんで正解ですよ。いかんで正解。いかんで正解。いかんで正解。正論正論正論論破論破。はい論破。はい論破。はい論破だよ。めんどくさいから行かない。めんどくさいから行かない。それでも完全論破。どんなクソ野郎だったか。